操作パネルは進化重工のと同じ。これでもう大丈夫。龍炎安全装置解除。 EIC 粒子充填。意識投影システム起動。空間認識拡張オン。システムセルフチェックを開始。構造強度チェック確認。流体アーマー確認。報酬エンジン出力確認。ステーションからの緊急通信を受信しました。本機動ステーションは地上基地と同時にテイヤ戦線からの攻撃を受け損傷が甚大。本機動ステーションは120秒後順次避難をしてください。避難。脱出ボットもう爆砕しているのに。他の方法は。攻撃を検知。
8213。ここは機動ステーションに動くかもしれん。テイヤ戦線からの襲撃を受けた。我々は現在崩壊によるデブリが混乱している。申し訳ないが支援ができない。分かった。大丈夫。そちらのエリアは今テイヤ戦線にストライカーに攻撃されている。可能である全員武器をエネルギーカノンから接近戦闘用のハイパー
ラーのアンカベルです。初対面で任務とは恐れ入りますが、どうぞよろしくお願いしますね。龍炎、今回の任務はマシュマークで通信が途絶えた3機のパトロール機を捜索することです。3機はこの廃基地を最後に衛星画像から姿を消しました。あの辺りは今テイヤ戦線の行動圏で衛星で大部隊の集結が確認されています。ですので敵との正面衝突はどうか回避してください。続いては戦術指揮官より行動の詳細について説明します。やあ、龍炎。特任戦術指揮官のクリスティアンだ。本作戦は私が指揮を執る。君はこれから潜水艦でマシュマーク近辺海域まで送り届けられ、そこから海底エレベーターで廃基地内部に侵入してもらう。君の両機たちはその入り口で待機している。今回は準備万端で龍炎もアップグレード済みだ。前のような無謀はもう必要ないからな。報酬粒子充填中。パイロットシンクロ率意識同定システム起動完了。龍炎発進。来た。龍炎、そちらの EIC 濃度がかなり異常な数値になっています。任務完了次第すぐ脱出してください。ここが連合国がマスドライバーを立てた場所です。軌道エレベーター襲撃事件の後、連合国は解体し、この基地も放棄されました。では捜索を開始してください。衛星の最終情報によれば3機はここで戦闘を行ったようですね。テイヤ戦線との遭遇戦。まだ確証はありません。可能性は高い。あの者たちなら何でもしでかす。そうですね。かつてはレイトカマーを代表して権利の平等を平和的に求めていた彼らですが、なんでこの映像の確認を。この機体撃墜されてそう経ってないのにこの侵食具合は。前方に熱源反応。味方からの IFF 信号を確認。すぐに向かいましょう。今のログデータは保存しました。すぐに解析を始めます。まずは目の前の状況に対処しましょう。やはりテイヤ戦線。こちらミスラマトリクス所属シャドウの任務執行機。そちらの所属を。こちらは艦隊パトロール隊だ。さあ、識別プロトコルを確認しておくれよ。認証完了。みんなの撤退は龍炎が支援する。今の状況を教えて。奴らに包囲されて身動き取れなくなってたんだよ。奴らなんか EIC に関する妙な計測をしきりに言ってた。このハジアンドも全員死ね敵が来た。龍炎エンゲージする。え。なんでてめえらまで首突っ込んできたんだよ。俺たちの邪魔をさせないと全員まとめて鉄くずにしてやる。メカブレイクなぞ乗り回してひどいか笑わせんなよ。表示シールド起動。
らの作詞野郎どもの同類だ。龍炎、奴から離れろ。この拡散スピード、どう見ても異常だ。でも無事無視。これ聞こえる？フェーズ1は完了だ。敵との交戦は中止。すぐに撤避しろ。225日目、大気659日目、新たな輸送艦が向かってます。現在座標を教えてください。脱出ビーコンまだなの？残念だけど今は無理かな。よし、一花咲かせてやるか。もう時間がない。急ごう。やっと屋外か。これで空中投下が呼べる。時間はあまりないけど、戦闘に入る前に補給と修復だけはしておこう。今のうちに武装の強化を。ではインタラクトを押してください。投下完了です。急いで回収してください。武装の規格は全て共通なので、敵の投下物資も露獲して使えますね。つまり敵に拾われないようにこっちの余剰物資は破壊すべき。マニュアルにもあるように、今すぐ必要のない武装は積載スペースに収納しておいた方がいいですね。共通武装切り替えで共通武装とデフォルト武装の切り替えができます。共通武装の弾薬が尽きたら撃墜した敵から弾薬を拾って補充できます。輸送艦が着くまでの間に可能な限り地層破壊マシンを解体してくれ。でないと超大型のパルスストームが起きることになった。気をつけてください。地層破壊マシンが追加投下されています。狂ってる。あれはもともと採掘用に開発されたドリルだったのに、今や恐るべき破壊兵器になってるよ。これで地下の EIC が放たれてパルスストームでも起きたら島全体が消し飛んじまうぜ。レイヤー戦闘これを狙いに地球各勢力を動かして月との戦争を始めさせるつもりじゃないか。それにさっきの基地の中には結晶がびっしりと。